皆さんどうもこんにちは、ゴーです。今緊急で動画を回しています。普段私はハムスターの飼育に関する動画を週に1本上げてますが、今回は実はウサギのキビちゃんが手術してきましたので、今回のような動画になります。ウサギ、ハムスター問わずペットを飼っている人たちにとって手術をする動画は経験として貴重だと思うので、共有させていただきたいと思っています。まず特に伝えたいことは、ペットを飼う前にその子がかかる可能性が高い病気はしっかりと勉強しておかなくちゃいけないということです。そして病気にかかった時の準備というのもある程度想定して準備する必要があるということです。まず1つ目、ウサギを飼う前にウサギがかかる可能性の高い病気をちゃんと把握しておくべきだった。これはハムスターにも言えることです。具体的にはまず私ができてなかったことは、子宮系の病気にかかる可能性を見誤っていたということです。キビちゃんがまだ生後6ヶ月の時に健康診断に行きました。でその時に言われたのが、メスのウサギが子宮系の病気にかかって死ぬ確率は生涯で 50% ということです。生涯でかかる可能性が半々なんだったら、何もかからずに無事に寿命を全うする、その可能性も半分あるから、避妊手術をする負担も考えるとやらないでいいかなと当時は思ってたんですけど、ただ最近別の病院で健康診断に行った時に言われた情報がそれとは少しずれていたんです。5歳までのウサギが子宮系の病気にかかる可能性が 50% なのであって、5歳以降のウサギが子宮系の病気にかかる可能性はどんどん跳ね上がるということなんですね。例えば7歳とか8歳とか高齢になった時、子宮系の病気にかかる可能性はほぼ9割以上になることがあるんですね。高齢になったらほとんどの確率で病気が発症すると分かっていたら、それを予防するために私は若い頃に避妊手術をやる決断をしていたでしょう。キビちゃんは来月で5歳になります。今のタイミングで避妊手術をすることももちろんできますし、実際成功したんですが、できればそれは若い時にやった方が体力もあったし、それに越したことはなかったですよね。飼い主の私として監督責任不届きだと思ってます。ハムスターにもこれは言えることだと思います。高齢になってからかかる確率が高い病気、がんだったりいろいろあるんですよ。でそれらを未然に防ぐために予防医療的なことも考えることができるはずなんですね。でそうしないとウサギもハムスターもがんにかかってすごく苦しい最後を迎えることになります。余談ですけど、私の親戚がんで亡くなってる方が複数名いて、本当に死に際って苦しそうなんですよ。あらゆる抗がん剤を試して、それで体がボロボロになって悲鳴を上げるし、体の痛みが辛すぎてよくわからないことを叫び出したりとかするぐらい、発狂レベルに辛い最後を過ごすことになると思うんです。で本当それだけは避けたいなと思うからこそ、未然に防げる病気というのは防いであげたい。大切な家族だったらなおさらですよね。どのような病気にかかるのかというのは本当に徹底して勉強しないといけないと思いました。では次、教訓2つ目です。これは実際に病気にかかった時に備えて準備をしておいてあげようということです。まず医療費ですね。今回の手術代で6万円以上かかっています。子宮摘出手術で4万5千円ほどで、さらに摘出した子宮を大きな病院に持って行ってもらって、がんとか他の病気がないかという検査もしてもらっています。でこれでまた1万5千円ほどしています。このように飼ったウサギの原価が例えば1万8千円程度だったとしても、それの数倍はもちろん医療費はかかります。なので、まずお金がないと何もできないので、絶対にお金というのは貯めておくべきだと思っています。でその後に落ち着ける環境づくりですね。なんといってもウサギのキビちゃんご本人にとっても、この私が何よりも落ち着ける場所なんだということを実感しました。キビちゃん病院では本当にストレスでエリザベスカラーを自分で外してしまうぐらい嫌な思いをしていたそうで、ご飯も全然受け付けなかったそうです。それにもかかわらず病院の中ででもですね、私の声が聞こえたら頑張ってこっちの方振り向いて反応してくれたんですよね。お家に帰ってきたらこのように動いてくれて、まだ縫ったお腹も痛いと思うんですけれども、それでも安心した顔をしてゆっくりしてくれました。なのでキビちゃんにとっても大切な家族、安心できる家というのが何よりも重要なのだと思います。手術が終わった後に例えば仕事で家を空けてしまうとか、そうならないように例えば未然に在宅で仕事ができるように準備をしていくなどが必要かなと思ってます。体調不良になってご飯を食べなくなるかもしれないので、しっかりとそばで看病してあげることが重要ですね。ペットを飼うということは徹底的にケアをしてあげないといけないし、それが当たり前だと思ってます。私自身の自戒も込めてなんですけど、そんな意識を持ちたいなと思いました。ペットは私たち飼い主がいないと生きていけませんから、幸せになることもできませんから、私たちがどれだけ努力をして準備をするかがこの子たちの幸せに直結しているというふうに私は考えています。皆さんの参考になれば嬉しいです。今キビちゃんは
ゆっくりしているというか、私がナレーションを吹き込んでいるので気になってこっちに近づこうとしているのがちょっとわかるんですけどね、本当にけなげですよね。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。またキビちゃんの進捗も報告させていただきます。じゃあね。